こんにちは、合気道 F ラボです。もうずいぶん涼しくなりましたね。そうですかね。昨日なんかもう何度でしたっけ35度ぐらいじゃないですか。涼しいですか。暑いですね。猛暑日です。猛暑日です。はい、おそらくもう10月の中旬ぐらいじゃないかなと思うんですけど、はい、暑いです。ということで、今回のテーマはこちらです。相反み片手取り一挙ということで、はい、前回に引き続きちょっとカンペを読ませていただいたんですけれども、今見たらそんな長くなかったですね。はい、ということでちょっともう一度見返そうみたいなシリーズになってしまいましたけれども、そうですね、審査にも出ないから、昔はまずこれからスタートしてたところがあるんですけど、私自身も正直言うともうずっと昔苦手な技だったんで、それでも基本中の基本だから前は必ずやってたんですけどね、やらなくなって久しいかなっていう。そうですね。はい、相反みの動画は以前にも多分撮ってると思うんですけれども、今日はちょっと一挙に少し。そうですね、そう一挙もいろんなパターンをですね、例によっておすすめのパターンからおすすめしない、おすすめしないのじゃあなんでやるんだって言われたらただの自己顕示欲かもしれませんけど、そういう表現としてですね。はい、そうですね。あくまでこんなのもあるよというところでご覧いただければと思います。では動画の方をご覧ください。はい、相反み片手取り一挙ですね。おすすめのもんからあまりおすすめじゃないところまでちょっとやらせていただきましたけど、まずは基本として、ここでまずここで手刀から合わせて切り落として私を抑えるという方法。以前その取り方でやりましたけど、という方法でもいいですし、もうそこは省略してこの時点でそれでもいいですよ。でここでいわばお互い剣と剣を持っている。こういう状態ですね。ボクシング風に言えばお互いサウスポースタイルというか、という考え方でもいいですし、いわゆる相四つでもいいですけど、ここの状態でイーブンになってますよ。このイーブンの状態から彼は手を取って、今、そうですね。私外されて、今、私は外されましたね。彼がいいところを取って、私の攻撃は当たらない。でも彼の攻撃は当てやすいというポジションを彼が取ったので、まずこの四角を取られたので、この四角を取り返すという作業ですね。これはまず行わなきゃいけない。で、その時に、最初に習ったのは、相手を突き刺せ。四角から相手を突き刺せ。短く言われました。大先生の、情をこういうふうに持たれてる、疲れてるような写真があって、それをあれだよって言われて、本当に四角から相手を突き刺せ。そこから表に入っていく。あるいはここでもまだ、相手の抵抗が強かったら裏に入っていく。という感じで。最初に習いました。これが一番のおすすめです。あと、ほぼほぼ同じような意味合いなんですけども、
まあ、その剣を抜こうとした腕を、まあ、この後また2教でも別法を紹介しますけど、この状態で抜こうとして抑えられて、常にこちらの動きを制御されているのを、ちょっと浮かしていくっていう状態。抜く。まあ、先ほどのはどちらかというと、ちょっとめんどくさい、間違ってるかもしれないけど、解剖学的な説明でいけば、上腕骨の外旋っていうやつで。これに抵抗するというよりは、これが今一本の棒になってますので、私の回転が向こうにもつながるように。近いパスですよ。彼を無視してただ回そうとしても。実際にはこう回らないで、こういう運動をやっても、多分抑えられるだけなので、力は出しながら回転をしていく。ここが回転していったわけです。今度は回転に加えて内転という運動をして、で、同時に面かぶりが達成して当て身が入って、あと、これ一挙の交通項ですけど、相手の縫い目に沿うように押さえていきますよと。ですね。まあ、いわばあるいは剣の振りかぶり。そういう状態。で、相手の視覚を取っていく。ですね。で、少し慣れてきたら、今度はその取り方のチェックで、これ突き刺してるんだけど、そう。そうだよね。この後下手に動くと、蹴られますよね。なんで、蹴ってきたやつを、さばいて入る。もしくは、重心操作をやって、蹴れない状態に相手の重心を持ってから入っていく。これがやっぱちょっと上級になってくると、やっぱその辺、位置関係だけじゃなくて相手の状態。ここで、いわばここでイーブン。で、取られた。私の攻撃を外されて、まずいとこ取られたので、取り返しますよ。まずはこれが大事なことですよね。で、その時に取ったついでに相手の状態にも少し影響を与えていけれるといいな。だからこれからあとはそういうやり方もあるというか、ご紹介で、ちょっと少しこの目的が変わっていきますですね。普通に取って資格を取られました。そしたら、今度、ここに軸。今はここを動かした。今、二つともここを動かしていったんですけど、逆にもうここを抑えられてしまってましたから、ここを軸にして、ちょうど、対極マーク、ともえじゃないですけど、ここを軸にして回ると向こうも回ってくれますよ。自分がここにいて彼を回そうとしたら、これになるやつを取られた瞬間に、彼のこの状態で、だからへっぴり腰でこうして手だけ持ってやる人とかにはちょっとやりにくかったりしますけども。今、無視のとこ、さっきので言えば、抑えられたので、ここで、このまま抜こうとしたのは止められたので、ここで構えながら抜いていく。これを抑えに来たので、そのままそれを流してここで抜く。というような、点で言えば、表現すれば。ですし、もうちょっと単純にタイミングをずらす、合わせる、外すっていう意味で言えば、取りに来たところをちょっとずらしてあげるだけでも。これはもうタイミングずらすっていうか、ここをしっかり、クッと押さえるつもり。ここよりちょっと深くても一瞬動きが止まる。ただそれだとぶつかりやすいんで、ちょっとずらしてあげるっていう手もありますよね。そしてもう合わせの稽古をされる方は、ここで。これは、やっちまったな案件なので、そんなに、少し見えるようにやると、力が押さえていいですよ。ここで合わせを作った後、ここで、ここから実はずーっとエネルギーを相手に与えていって、抑えてますよ。それが袴の中で隠れてるので、見えませんよっていうだけの話。ちゃんと、
ここからエネルギーを出していってますよっていう。もう合わせになるとですね、もういろんな先生がいろんな合わせをされるので、もういろいろかと思いますけど。これは目指してやる稽古ではないとは思うんですけどね。以上です。すみません。はい、ということで動画の方を見ていただきましたけれども、例によって受け身はいかがでしたか？本当見たことないものが結構ね、見たことないですよね。何種類5種類5、6種類多分されたので、本当もうちょっとついていくのに必死でしたけど。受け身もまあ初めてやるというか、普段しない受け身をするって結構大変ですか？そうですね、どういうのをされるかっていうのもありますし、まあでもそこを本来はついていけるのがそうです、一番だと思うので。はい、ということで先生、もう後半の方は何をやってるんですか？まあ逆に言うと反応してくれてるから、後半のやつは反応してくれるからやってるようなもんで、反応のない人の時にはもうやらないようなもんですね。そうですね、本当に、初めからこれをやろうとするとちょっともう全然おかしくなるので、まず最初の方にやった、はい、相手と自分の位置関係を学ぶということをやっていただいたらいいかなと思いますけど、受け身もしっかり攻めているというか、ただだらっとしてるわけです。そうです。だから受け身も相手の資格を取るよ、取られたから取り返すよみたいな、あるいはその最初から取らせないよみたいな、いわばその型なんだけど、その中にはおのずと攻防と言ったらいいのかどうかありませんけど、そういうものが含まれてるんですよっていうですね。ただだからいつも言う手取られたらこうしましょうっていう話じゃないし。初心者の方はまず資格を取るところから。そうですね、本当にもう昔はともかく何事につけ資格を取れって本当に学校行こうかなと思ってるから違いますか、すみません。いや、うまかったですはい、ということでいろいろなやり方あると思うんですけれども、自分のレベルに合わせてですね、いろいろ試していただけるかと思います。ということで今回はこれで終わりたいと思います。よろしければいいねボタン、それからチャンネル登録をぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でありがとうございました。